椿の葉は緑が深すぎて、昼見ても日向で見ても軽快な感じはない。ことにこの椿は岩門を奥へ二三軒遠のいて、花がなければ何があるのか気のつかないところに新刊として固まっている。その花が一日勘定しても無論勘定しきれぬほど多い。しかし目がつけばぜひ勘定したくなるほど鮮やかである。ただ鮮やかというばかりで一向陽気な感じがない。パッと燃え立つようで思わず気を取られた。あとはなんだかすごくなる。あれほど人を騙す花はない。要は深山椿を見るたびにいつでも幼女の姿を連想する。黒い目で人を釣り寄せて、知らぬ間に厭然たる毒を血管に吹く。欺かれたと悟った頃にはすでに遅い。向こう側の椿が目に入った時、世は「ええ、見なければよかった」と思った。あの花の色はただの赤ではない。目を覚ますほどの派手やかさの奥に言うに言われぬ沈んだ調子を持っている。呆然としてしおれる宇宙の理科にはただ哀れな感じがする。冷ややかに縁なる月下の街道にはただ愛らしい気持ちがする。椿の沈んでいるのは全く違う。黒ずんだ毒気のある恐ろしみを帯びた調子である。この調子をそこに持って
上辺はどこまでも派手に装っている。しかも人にこぶる様もなければ、ことさらに人を招く様子も見えぬ。パッと咲きポタリと落ち、ポタリと落ち、パッと咲いて、幾百年の清掃を人目にかからぬ山陰に落ち着き払って暮らしている。ただ一目見たが最後、見た人は彼女の魔力から金輪際逃れることはできない。あの色はただの赤ではない。ほふられたる陰陣の血がおのずから人の目を引いて、おのずから人の心を不快にするごとく、一種異様な赤である。見ていると、ぽたり赤いやつが水の上に落ちた。静かな春に動いたものは、ただこの一輪である。しばらくすると、またぽたり落ちた。あの花は決して散らない。崩れるよりも固まったまま枝を離れる。枝を離れるときは一度に離れるから未練のないように見えるが、落ちても固まっているところはなんとなく独特しい。またぽたり落ちる。ああやって落ちているうちに池の水が赤くなるだろうと考えた。花が静かに浮いているあたりは今でも少々赤いような気がする。また落ちた。地の上へ落ちたのか水の上へ落ちたのか、区別がつかぬぐらい静かに浮く。また落ちる。あれが沈むことがあるのだろうかと思う。年々落ち尽くす幾万輪の椿は水に浸かって色が溶け出して泥になって、ようやくそこに沈むのかしら。幾千年の後にはこの古池が知らぬ間に落ちた椿のためにうずもれて元の平地に戻るかもしれぬ。また一つ大きいのが血を塗った人玉のように落ちる。また落ちる。ポタリポタリと落ちる。際限なく落ちる。